ミスターミラーレスです。こんばんは。チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。撮影の励みになりますんで、本当に助かっております。今後もよろしくお願いします。それで今回初めてご視聴、サムネイルね、クリックしてご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。やっぱりね、新しい人が見てもらえればね、少しでも、やっぱり私も励みになりますし、チャンネル登録していただいている方がね、再度見てもらういうのもね、嬉しいもんでね、あの、チャンネル登録数をね、公開したいのは山々なんじゃけど、あまりに少ないんでね、ちょっと私もね、これは出したら恥ずかしいなぁ思ってね、指さされて笑われるんじゃないかな思って、もうチャンネル登録数はちょっとまだ伏せさせとってください。人数増えたら公開しますんで。ちょっとね、あまりにね、ひどいんでね、何がいけんのんかもうわけわからんですよ。今んとこなんとか我慢できてやっとるのがね、趣味で出しとるいう部分があるけ、まだなんとか助かっとるんだけど、これがね、もしね、ちょっとこうね、稼がないけんもって出しとったら、とってもじゃないけど、やっとれんなあいうぐらい、チャンネル登録数とかね、視聴率が悪いんで、趣味じゃけほんと助かっとるのは助かっとんじゃけど、ただね、趣味でもね、どうしても、チャンネル登録がね、してもらえりゃ嬉しいもんでね、視聴率が上がり上がったで嬉しいし、ちょっと、できれば今後も撮影の励みになりますんで、どうぞ、よろしくお願いいたします。ちょっと長くなったんですが、それでですね、今日はですね、題名が、マイクロフォーサーズで暗所写真撮影。これちょっとしつこいんよね、私もね。で、カラフルコレクションで、これモデルのいろはさん。モデルのいろはさんですね。で、ちょっとすごいわかりづらいんですけど、こんな感じですね、ひらがなで、いろはで、さんを撮影ですね。でね、結論はいつものオリンパス OMD-EM1 Mark III マイクロフォーサーズのカメラ、センサーがマイクロフォーサーズのカメラ。それに 75mm の F1.8 のレンズを使って撮影しました。それで、結論として、2パターン写真出します。1パターンが、1ブロックがね、9枚。2ブロックが11枚。で、まずちょっと、1ブロックの話します。この9枚には、白い服を着たいろはさんと、黒い服を着たいろはさんがおります。で、もうこれ簡単に、白い服はもう ISO200 で統一しました。で、320分の1です、シャッタースピード。で、黒い服は ISO800 で統一しました。で、これ640分の1です、シャッタースピード。で、F 値はもう 75mm F1.8 でもこれ変えずに全部 1.8 でやりました。75mm の F1.8。それで、じゃあなんで F1.8 に全部したか。こ
これはもう前々からもそうなんだけど、これはまあ1番も2番もこれ全部同じです。白い服と黒い服はもうこういう形でね。で、全部 F 値もこんな形で。で、なんで F1.8 で、あれか。ちょっとね、もう、暗いんです。すごい。まあ ISO 上げりゃいいんですよ。ISO 上げりゃいいんだけど、まあこれカメラの詳しい方はピンとくる思うんだけど、これマイクロフォーサーズセンサーのカメラなんで、あんまり ISO 上げたくないんです、正直言うて。ただ過去にバレーボール撮影なんかでも ISO6400 で撮っとるんで、まあ実際まで上げれるのよ、なんぼでも。上げれるんだけど、なるべく上げてはないな、思って。で、じゃあ上げんかったらシャッタースピードも落とすしかないな、思って。で、シャッタースピードを、まだまだ落とせるんだけど、まああんまり落とすとね、一応カラフルコレクションで気をつけして立っとるわけじゃないんで、歩いたりこう動いてますんで、で、やっぱり動きがあるんで、あの、ここまで上げる必要もないんかもしれんけど、まあ、あまりブレとはないんで、ちょっと上げましたね。シャッタースピードで。そうなるとね、ISO が、上げないといけないんだけど、あんまり上げるとね、本当ノイズが出てくるんですよ。で、さっきも言いましたが、バレーボールで6400まで上げたことは何遍もあるんで、何遍もか何回かあるんだけど、オートでやって。だけどまあ、少々はええんじゃけど、1600ぐらいまでね。1600とか、ほんま3200でも少々ええんじゃけど、ただまあ、あんまり上げてもない正直言うて。で、となると F 値をあまり絞ってね、F4. 点何歩じゃ、F8. 点何歩じゃ、あまり上げてもないんで、もう。で、これ、明るくしたいんで F1.8 にしました。そうなるとね、F1.8 にすればするで、被写界深度が狭くなるんで、被写界深度が浅くなるんで、ピンボケが発生してくるんじゃけど、まあ、そこら辺もね、いろいろ、経験でやっていくしかないんじゃけど、まあ、とりあえずわしもね、いろんな撮ってきとるんで、まあ、適当にこんな感じで、白い服はもう ISO200 の320分の1、黒い服は ISO800 の640分の1で、何べもいいけど、F1.8 でもう撮りました、とりあえず。それで、この1枚目の9枚は、距離がね、私の場所から、モデルさん、いろはさんの場所までがだいたい7メーターから10メーターぐらい。これ目視ですよ。目視で7メーターから10メーター。いうことは、メジャーで測ったわけじゃないんで、これは当てにはなりませんが、ある程度距離はもうかなり離れてます。で、目で見る限りは、暗さは特に問題ないんだけど、カメラで言うたらもう、室内で、もう暗いです。カメラで言うたら。いくら明かりで照らされとっても。照明で照らされとっても目で見る限りは問題ないけど、カメラだったらやっぱり暗いです。特に、フルサイズカメラだったら問題ないんかもしれんけど、私のマイクロフォーサーズカメラなんで、カメラでは薄暗いです。ですから、どういうかね、F 値を 1.8 で、シャッタースピードをこれで、まあ、ISO これでしたんだけど、まあ、ここら辺はまあ、人それぞれ好き勝手にしゃ自分の好きなようにすればいい話なんで、まあ私はまあこれで行ったんです、とりあえず。で、これはね、7メーターから10メーターぐらい離れとるんで、写真がね、やっぱり小さいんですよね、モデルさんが。ですから、ルミナーでトリミングしました。20% から30%ぐらいは大きくなってます。人物が。ということは、ノイズが発生してます。まあでもまあ、こんな感じです。まあちょっと見てください。9枚ね。服の色で描いてますんでね。
はい、それでですね、今度2番目です。2番目は今から11枚出します。これは距離近いんです。距離はね、私のカメラから被写体までの距離はね、2メーターぐらい。多く見積もっても3メーターない、2メーター50ぐらい。2メーターから2メーター50ぐらい。で、写真で、モデルさんのね、お顔が大きく映りましたんで、ある程度。トリミングは一切してないです。してないんだけど、さっき言った白い服と黒い服だったら ISO が違うじゃないですか。200と800で。だから黒い方はやっぱりちょっとノイズが目立つかな、いうのはありますよね。ただその分シャッタースピード速めとる系、ブレがね、こっちよりはブレなくなるんかな、いうのもあるけど、ただ本当のスポーツしょるわけじゃないけね、こんなにスピードいらんのかもしれんし、上げすぎじゃ上げすぎなんか、ちょっと、そこら辺は、ただあまり下げるとね、動いとるんでね、ちょっとブレちゃね、面白ないし。で、全部 F1.8 なんで、やっぱり被写界深度が少ないからね、ピントがね、ものすごいピント合わすのが大変なんですよ。一応、そんな感じです。で、とりあえず撮りました。でね、とにかくね、この今から2番見てもらえばいいんだけど、11枚。暗いんです。この1番の7から10メーターはある程度、ある程度明るいんだけど、照明で。これはね、明るいはずなんだけど、ちょっとカメラ暗いんです、もう、すっごい。で、暗いんだけど、ルミナーで露出というかね、明るくしましたんで、明るくは映っとるけど、ある程度明るくは映っとるけども、実物写真は暗いです。そんな感じですね。ちょっと11枚見てください。距離が近いから、あれなんだけど。はい。それでですね、見ていただきありがとうございます。あのーまあ、いろんなね、ちょっと話、ちょっとだけさせてもらいたいんだけど、私はこのオリンパスのね、マイクロフォーサーズ機。一応これ OMD-EM1 Mark III と言いまして、何べも見とる人は走っとる思うんだけど、今日初めて見る人もおるかもしれないんで、これは、オリンパスの中では、一応、上位機種で、別にこれ自慢しよるわけじゃないんですよ。自慢しよるわけじゃないんだけど、オリンパスのマイクロフォーサー好きで言うたらもう、ほぼ、まあ、頂点とは欲しいけど、オリンパスで言うたら1番、2番の機械です。これと、これよりちょっといいか、ほぼ同じの EM1X というのがあるんだけど、あれはちょっとでかいんで、で、
あれができないことが、これは星を取ったりもできますんで、星にピント合わすこともできるんで、あれは、それができないと。だからまあ、あれができないことが、これにはできると。で、これのできないことがあれにもできるいうのはあるんだけど、一応、瞳オートフォーカスとかは、ちょっとこっちの方が多分いいと思います。オートフォーカスのあれは。で、まあ一応、オリンパスの、OMD で言うたら、一眼ミラーレスで言うたら、最上位ではありますよね。一応は、最新の。ただまあ今ね、パナソニックさんが新しいの出してますね、どんどん。まああっちの方がいいとは思うんだけど。まあ私はまあ動画撮らんのでね、写真なんでまあこれでいいんだけど、まあ将来的な動画も撮ろうとは思うんだけど。まあフルサイズのね、カメラの方がいいとは思うんだけど、撮る分全部綺麗に撮れてもね、あんま面白ないじゃないですか。例えば100枚撮って10枚、15枚ほどね、綺麗なのがありゃ、それやっぱりね、撮るって楽しいよね。100枚撮って80枚、90枚綺麗だったらなんかあんま面白ないんですよね。撮っても。撮るもん全部綺麗だったら、なんかやっとってあんまり楽しいないじゃない。まあ最初は楽しいと思う。最初は楽しいと思うんだけど、なんか、やったーいう達成感がないんよね。で、まあ、これマイクロフォーサーズなんでけ、まあ、好感度がちょっと不利なんで、まあ、やっぱり100枚取ってね、10枚、20枚ええのがええかな、いう。まあ、そうなると、やっぱりやっとって、ちょっと面白いんですよね。なんかやったいう達成感がね。まあ、そんな感じで、ちょっと話がそれましたが、まあ、とりあえず趣味でやっとるんで、まあ、なんとか、マイクロフォーサーズでもええんじゃけど、ただね、そういったらちょっと失礼な言い方になるけ、プロの人でね、よく YouTube 見とったら、マイクロフォーサーズ、プロはフルサイズ使うべきじゃいうような、まあその他ね、向上心のある人は、フルサイズ使うべきじゃいう動画を見るんじゃけど、それはちょっとあまりに、まあ全部当たっとるとは言えんと思うね。実際、この機械のマイクロフォーサーズのメリットいう部分もあるんです。フルサイズがデメリットで。そうか思ったら、これのデメリットで、フルサイズのメリットいうのもあるし、一概にこっちが悪いとも言えんなんです。で、それはね、ほんまカメラずーっと映してやりよったら分かってくることなんだけど、私友達がフルサイズのカメラ持っとるんですけど、一緒に撮りに行くことがたまにあるんだけど、見してもろうたら、言うちゃ悪いんじゃけど、向こうピンボケで、こっちがちゃんと撮れとるとかね、いうのもあるし、こっちの方がつい悪うて向こうがいいのもあるしね、じゃけね、一概には言えんです。どっちがいいとは。ただ、YouTube 上ではなんかね、ちょっと流れがフルサイズの流れになっとるけど、プロでもね、プロがこのカメラ持っとるのも、世界的にも結構おります。まあ日本にもいっぱいおりますけど、世界にもいっぱいおるし、日本にもいっぱいおります。だから、まあどっちがええのはちょっとすごい難しいんで、まあちょっと今話がだんだんそれてきたんだけど、まあとりあえずね、しばらくはこの機械で、取っていくと思います。今後はね、これが、そのままずっと残ればこの分で行くし、私も。ちょっと先のことはまあちょっとわからんのだけど、まあ一応そんな感じで、今回、一応モデルのいろはさんを撮ったんだけど、またちょっと今度時間があったら一応、モデルの方なんで、ちょっと今度撮影行ってみようと思います。で、今度行ってまた出せる機会があればちょっと出そうと思います。まあ皆さんがどんどん見てもらえればね、私も撮影の励みになりますし、とにかく、いろんなカメラを使ってやっていきゃ一番いいんじゃろうけど、まあ私もね、そこまで、カメラにね、すべてを、軍資金を、向けるわけにいけんのんで、まあとりあえずこれで、オリンパスで言えばまあ一番上位の機械でね、1、2番の。
それでまあいろいろ取っていく分をちょっとしばらく出してみようと思います。まあ先はちょっと本当わからんけど、しばらくはこれでいこうと思います。今日はちょっとご視聴本当にありがとうございました。これからもどうぞよろしくお願いいたします。